かないですね。見えないけど絶海だぞそう言ってましたよね。ギャップ取られるから気をつけてください。はい。
すぎちゃうから、はい、3ぐらいで、結構あれ外出ちゃうから気をつけて。はい、わかりますか。入る角度間違えると。いや、なんかすごい難しいですね、入り方が。角度がね、は前から入るとアンダーになるし、入り口でちょっと弱オーバーぐらいで振って入ると、い。はい。今度オーバーになっちゃうから。本当にこう一瞬で入ると。タイム出すときはこの縁石乗るんですよ。車痛むけど、はい。一発はね、あそこに乗せないと出ないんですよ。まあ、下りでブレーキング結構取られるからね。はい。ジャンプしてるときにブレーキ踏まないでね。あ、はい。ABS ロックしちゃいます。は飛ぶ前に本当は落とすのがいいですね。い。はい。ここは4でも3でも、はい。これで4で3。これマフラー入ってるんですかね。入ってる。なんかボコボコ言ってますね。これシフトアップするときに、はい。多分点火カットがなんか入ってるから、それでポコンパコンっていう